水分補給。麦茶が美味しい。なんてきついハイキングなんだ今日は。こんなにきついことになるとは思ってなかった。そもそも神奈川県の登山道を歩くつもりはなかったんですよ。今日は道志村を歩くつもりだったんですけど、なぜかこんなことになってしまった。台風19号のせいで。何の音でしょうね。ダムの方向からズシンズシンという音が何度も聞こえてきて恐ろしいです。次のポイントの名前ってひょっとしたら相川公園っていうポイントかもしれないですね。相川公園。次のポイントは相川公園。大和高原地図の大和高原地図によりますとコースタイムは15分です。喋るのがきつい。ストップウォッチをリセットしてストップウォッチをスタートさせます。それでは相川公園に向かってレッツラゴーです。きつ。今日登山道で誰とも遭遇してないですね。その方が私は嬉しいですけど。
青山大堀、さっき登ってきた方向は青山大堀という方向らしいですね。地名か、全くわからない。何でしょう。鹿の鳴き声ですか、今のって。人が叫んでいるのかな。鎖場に戻ってきました。鎖場まで戻ってきました。険しい鎖場。
いい眺めですね。両側が展望できるんですよね、ここって。西も見れるし東も見れるという素晴らしい。東は町で、東には市街地が広がり、西にはダムが広がる、そういう素敵な展望ポイントです。